せない。よいしょ。よし、来た。今日はテント泊です。よし。こんな感じ。あとはこれをこうやって止めていくだけだけど、これがめんどくさい。よし。よし。おう、危ねえ。
やっと飲めるよ。うん、うまい。箸忘れたな。いいね。
札幌クラシック、北海道しか売ってないと噂のビールですね。うい、使ってみる。なんか札幌にしか売ってないって聞いて、うちの奥さんになんとかふるさと納税で入手してもらったの。美味しい。